はい、皆さん、こんにちは、こんばんは。ピリリと辛い、わさびです。前回は、グランバニアの闇を見ました。大臣、許すまじ。ということで、前回に引き続き、大臣を追いかけて、デモンズタワーの攻略をやっていきたいと思います。俺はよ、弟の来るのを待ってるんだ。噂ではこの塔にはすごいお宝があるって話だからな。すごいお宝ね、ワクワク。ミニデイモンが現れた。MP が足りないのに、イオナズンをやってくる怖いやつですな。ちょっと、作戦変更しすぎ、イオナズン怖えー。さすがに MP が足りないといえど、唱えられるだけでこの恐怖感は、半端ないで、いやいや怖えーよ。これでマホトラとか持ってたら、めちゃくちゃ恐ろしいモンスターですな。ミニデイモンたちをやっつけた。この塔は結構厳しかった覚えがあるので、慎重に戦っていきましょい。一応、ベホマンの方が防御力が高いみたいなので、並び替えしておきましょうか。いつもと違うメンバーでと考えて、このメンツにしたのですが、すでに不安。ここは行き止まりみたいなので、別のルートを探していきましょうか。あえて真ん中をスルーするスタイル。こういうのって、周囲から探索したくなるよね。上に登ると宝箱が、なかった。あれ確か、ワープですよね。ちょっとよくわからないので、やっぱり真ん中から攻めていきましょうか。やっぱり、真ん中が正解ルートなのかな。お、誰や。明治キメラとデビルダンサーが現れた。明治キメラがヤバそうですな。一系とかガンガン生えてきそうなので、早めに倒したいところ。おし、明治キメラがどうにかなったので、ひたすら攻撃していきましょうか。お、魔物の群れをやっつけた。やばいかなって思ってたけど、案外どうにかなりそうですな。では進んでいきましょうか。で、またエンカウントを。ホークマン、明治キメラ、デビルダンサーが現れた。ちょっと、数多くないっすかね。なんでそんなに本気なん？わさびたちを潰す気満々なん。キャドとかバビとかやめてもらっていいん。何この圧倒的なボコられ感？辛い。お、やっと一匹やっつけられた。これかなりの長期戦になりそうな予感。明治キメラのホイミが厄介でマヌーサはダメー。え、一系じゃなくて、ホイミとかマヌーサとか使ってくるん。ギラも使えるん。めちゃくちゃヤバタン。明治キメラ対戦、マジヤバタンですな。マヌーサの第二陣が来る前に、早めに倒したいところですな。わさびは、幻を見ているので、回復薬に回ってもらいましょうか。ちょっと、マヌーサやめーや。ベホマンが少しヤバめですが、ここは攻撃していきましょう。おし、残り2体になった。え、もしかしてベホマンも幻？まあただここまで来たら、あとはひたすら攻撃していくだけですな。攻撃当たらないの辛い。残り1体、このターンでいけるか。魔物の群れをやっつけた。いやー、危なかった。まさかこんなところで、中ボス戦みたいになるなんて。お、なんやなんや。この塔、かなりヤバい感じですな。アームライオンとオークキングが現れた。アームライオンって、手足がそれぞれ4本ずつあるん？ではわかるけど、足って何に使うん？手が6本の方が、使い勝手が良さそうな予感。オークスを回復したいところですが、そのまま攻撃していきましょい。魔物の群れをやっつけた。変わったモンスターが出てくるのかと思いきや、普通の雑魚モンスターが出てくるんですね。お、なんやなんや。飛び出る床的なやつかな。正解ルート臭いので、別のところから探索していきましょうか。なんかいますね。宝箱が気になるところですが、とりあえずスルーしておきましょうか。なるへそ、ここに戻ってくるんですな。ちょっとお話を。この塔に怪しい奴が侵入したそうだ。お前はこの怪しい奴め。ドラキーじゃないだと。ということで、宝箱を漁っていきましょうか。魔導士のローブと、力の種と、悪魔の壺を。ということで、戦っていきましょうか。このメンツだと、マホトラが確か使えないんですよね。となると、どう戦っていくべきか。今までザキは使われたことないですが、もしここで使われたらヤバタンですな。作戦も何もない感じなので、ひたすら攻撃していきましょうか。ちょっと、痛恨の一撃はやめーや。もしかして、痛恨の一撃しかやってこないケイツボなの？
ラリホー回らねー。眠らしといて痛恨の一撃とか、どこの通り魔ですか。悪魔の壺をやっつけた。どうにか被害を出さずに倒すことができましたな。と、小さなメダルー。では、進んでいきましょうか。ここからワープするとどこに繋がるのかな。お、ここってもしかして、最初のところ、からのアームライオン。こんなの瞬頃ですな。階段を降りると、あ、察し。ということで、飛び出るゾーンに戻ってきました。お、意外と簡単に宝箱をゲットできましたな。え、今そこ通り過ぎなかったっけ？なんこのシステム、通れるけど戻れないシステムなん。ちょっと難しすぎやしませんかね。それともさっきのはたまたま、間を抜けちゃった感じなのかな。かなり不思議ですな。少し時間がかかりそうなので、右上の階段までカット。到着しました。では進んでいきましょうか。お、どんどん上に登っていくシステムなのかな。穴に落ちると、元のところに戻るんだよね。とりあえず、外に出てみましょうか。エンカウントカット。お、広場的なスペースかな。奥に宝箱が。なかった。あるけどなかった。これ落ちるのが正解なのかな。さっきの階段も気になるところですが、一旦落ちてみましょうか。やっぱりここに戻るのね。では、上の階段までカット。到着しました。なるほど、ここに通じるんですな。真ん中落ちないように通れと。コントローラーが不安。の前に、ホークマンとシールドヒッポが現れた。シールドヒッポって、防御だけして天に召されたモンスターだよね。やっぱサーラ怖えー。ってのは置いといて、真面目に戦っていきましょうか。意外とオークスタンがピンチや。ちょっと、オークスタンの防御力が噛みすぎてヤバタン。おし、シールドヒッポ残り1体。できればワサビでも攻撃していきたいところですが、ここは回復薬に回ってもらいましょうか。オークスタンがこのままだとイノシシ肉になっちゃう。シールドヒッポは防御するので、できればホークマンから倒してもらいたいところ。ちょっと、ただでさえ空飛んでるのに、バギとか卑怯じゃありませんか。ここはベホマンに補助役になってもらって、ワサビに攻撃してもらいましょうか。おい、攻撃外すのやめろ。おしおし、スクルトさえ入ってくれれば、かなり戦いやすくなりますな。あとは、ワサビとオークスで攻撃しつつ、ベホマンで回復していきましょうか。ちょっと、攻撃をひらりとかわすのやめーや。なんですか、機動力の高い鳥ですか。そうですか、納得。なんでこんなところでこんなに苦戦しとるんや。先が思いやられる。おしおし、シールドヒッポさん、そのまま身を守っていてもいいんですよ。あとは、身を固めまくっているシールドヒッポさんを討伐するだけですな。できれば、そろそろ防御を解いてもらいたいところ。あとは、ガンガン攻撃していきましょい。おうおう、このターンも防御ですか、そうですか。辛い。おし、魔物の群れをやっつけた。ベホマン、レベルアップ。1、1、6、5、オークス、レベルアップ。1、20、15。ちょっと、能力上がりすぎー。では、進んでいきましょうか。なんともそこら辺の中ボス戦みたいな感じでしたな。で、またエンカウントを。まあ、カットですよね。果たして左側と右側はどちらが正解なのか。とりあえず、先に進んでいきましょい。登る前に、まずは下かな。お、宝箱発見。ゾンビメールー。やばそう。では、階段を登っていきましょうか。上に見える渡り廊下みたいなのに繋がるのかな。そろそろこのダンジョンも中盤って感じ。お、なんだかやばたんな仕掛けがありますね。あれって確か、炎を吐く仕掛けですよね。意外と覚えているものですな。では、ガンガン進んでいきましょうか。これは、そのまま進んで良いものなのかな。ちょっとこのまま進むと戻りにくくなるので、まだ探索していない右側を探索していきます。回ってきました。おそらく下側には、宝箱が隠されていると思うのですが、突然のミミック。え、悪魔の壺に続きミミックですか。これはヤバーンですな。
ピエールがいないのでマホトラ戦法も使えないし、マホトーンが効く相手でもないし、これはどうしたものか。ちょっと試しに、天空の盾も魔法カンタでも使ってみましょうか。これで、わさびだけでも生き残れるはず。ちょっと、メラミータすぎはロタ。あとは回復しつつ、全力で攻撃していくしかなさそうですな。ザラキをやられる前に、やるしかない。お、マホトラが跳ね返るとか最高やん。新たなマホトラ合戦ですな。マホトラをわさびにやってくる分には問題なす。おしおしいいぞ。メラミはダメー。ちょっと、オークスタンが瀕死やん。これはヤバタン。てか、そろそろミミックパイセンも MP ないんじゃないの。って言わんこっちゃねー。次のターンで倒せないかな。チラ、チラ。おねげーだ、倒れてけろ。来たこれ、マホトラが跳ね返ったぞー。取られた MP は取り返した。お願い倒れてけろ、ザラキは、あぶねー。試しにマホカンタかけておいてよかった。これがなかったら悲惨なことになってましたな。久々にドキドキした。小さなメダルもゲットできたし、よしとしましょうか。ということで、今回の動画は、ここまでにしたいと思います。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。ぜひ、チャンネル登録&高評価をよろしくお願いいたします。また、動画の感想やドラクエ5の思い出など、気軽にコメント残していっていただけると、わさびが喜びます。では、またねー。